松名駅ご利用の皆さん、おはようございます。京都市長選挙に立候補いたしております本田久美子です。いよいよ選挙戦後半戦に入りました。何としてもこの京都市憲法が生き住んでいる人々、優しいそういう姿勢に変えてまいります。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。私はこの京都市で小学校の教員34年間やってまいりました。この山科区では安市小学校でお世話になりました。教え子を再び戦場に送らない、これが私が一番大切にしてきた原点です。子どもたちも若者も戦争に行って人を殺したり殺されたり、そういう日本を絶対作ってはならない。だからこの戦争法安保法制の具体化には反対し、平和憲法を守り京都市政の中に生かしてまいります。昨日も青年のシール投票の中で、昨年自衛隊に入られた青年、自衛隊に入ったんだけれども戦闘地には行きたくない、そうおっしゃってシール投票には戦争法安保法制には反対、このシールを貼って行かれました。こういう日本を絶対作ってはなりません。また原発再稼働、これには反対をいたします。私の母は8月6日広島市で被爆をいたしました。被爆犠牲として原発反対、核兵器廃絶、この取り組みをやってまいりました。今度は市長としてはっきり原発再稼働反対、この声を上げてまいります。また今京都の子ども教育の状況いかがでしょうか。保育園に入れなくて困ってるママのお話、至るところでお聞きいたしました。必要としているママやパパたち、子どもたちが保育園に入ることができるように保育園を増設いたします。また今この京都では子どもの貧困が大変問題になっています。ありがとうございます。小学校中学校に通っとるお母さんのうち4人に1人は経済的困難を抱えて学校に通ってきておられます。ここに対する対策ほとんど今ありません。私はぜひとも中学卒業まで医療費、入院も通院も無料化、温かい中学校給食を全員で食べれるのを実現いたします。また困っておられるお父さんお母さんの相談を受け、ワンストップで解決できる相談窓口を子ども未来局を立ち上げて相談に乗り、それを政策として打ち出してまいります。そしてこの子どもの貧困解決するためにはどうしてもお父さんお母さんの経済状況を良くしていかなければなりません。京都の経済を支えているのは中小零細企業の皆さんです。ここに軸足を置いた経済政策、今不十分です。地域で頑張っておられる小中小零細企業、そして商店の皆さんを応援するために中小企業地域振興基本条例を策定いたします。そして公契約条例の中に賃金規定を設け、時給1000円以上の賃金確保できるようにいたします。またお年寄りの方がそこの地域で生活しようと思えば商店がどうしても必要です。商店街の皆さんをぜひ応援し
医療・介護を受けなければならなくなった時に、医療・介護が受けやすいように国民健康保険料を引き下げます。そして介護保険料利用料の見直しをしてまいります。この山科の地域が住んでよかった、住み続けたい、そう思える地域に皆さんご一緒に変えてまいりましょう。子どもは未来、命は平等、憲法首長を目指して私も2月7日まで全力で頑張ります。皆さんご一緒に京都を変えてまいりましょう。皆さん、安倍さんもひどいけども今の市長はあかん、こんな声が広がっています。今日もタクシーで働いておられる皆さん、たくさんお客さんをお待ちいただいておりますが、タクシーの皆さんからは市場通りの渋滞問題、今の市長は市民の声も業者の皆さんの声も聞かずに一方的にやってしまった、こんな市長ではダメだ、そんな声が広がっています。今度の市長選挙、どうか皆さんと女性憲法市長本田久美子候補に大きなご支援を心からお願いを申し上げまして、この場所での今朝の本田久美子候補者本人からの訴えを終わらせていただきます。早朝からたくさんの皆さんが本田久美子何としても市長にと駆けつけて取り組んでいただきました。心から御礼を申し上げまして、今日一日これから出発をいたします。ありがとうございました。